ズボンの藤巻です。本日ご紹介する商品はこちら、ソフトクッショントレイです。こちらはリングなど細かい商品の仕上げが終わった後に一つ一つ小分けにでき、なおかつクッション性が高いので商品に傷をつけません。こちらのトレイは大量生産の時にもってこいのトレイなんです。ソフトクッショントレイ10枚入り650円税抜き。ぜひお試しください。